大奥でお世話になる方々にっておばあ様がいっぱい持たせてくださったの。大奥にお勤めに上がりました亀と言います。私も今日から大奥勤めです。朝と言います。なんともたまりませんね。味噌と朴葉の焦げた匂いが。もしよろしければお分けしますよ。そりゃあり約束だよ。ついこの間も別人のようになってしまった子がおった。その方は今がある。条件。形、誠、断り、この三様が揃わねば剣を抜くことはできぬ。